エンジニア、マーケター、デザイナーの案件探しなら DYM テック、案件探しを代行し、希望の働き方ができる環境をご提供します。詳しくは概要欄をご覧ください。新企画、金子のもらえていませんかです。どうもよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、金子を成仏でご覧の通りですね、あまりにもコメント欄で叩かれすぎてるということで、僕はみんなにこう、いいなって言われたいんですよね。なんでこいついんのみたいな感じでコメント欄で叩かれまくってるじゃないですか。あのあたりどう思ってるんですか、はい、ちょっと最近はショックを受け始めてる感じですかね。ショックを受け始めてるということで、金子さん今日ですね、僕らウェブコンサル会社ですけれども、ウェブコンサル会社の中では最大手の一つと言ってもいいんじゃないでしょうか。とある企業に。今日訪問しますんで、そこで金子さんもらってもらえないか今日交渉してあげます。本当ですか、ありがとうございます、はいはい、金子さんの転職僕が支援しますのでありがとうございます。じゃあ気に入ったらそのまま辞表出してくださいということで行ってみましょうか。はいはい、ということで六本木にあるスピーさんに来ました。はい、聞いたことある？聞いたことはあります。はい、ウェブコンサル会社で数々の優秀な人材を輩出しているウェブマーケー業界では結構珍しい上場企業ですね。ということで今日はここのオフィスでいろんな仕事を聞いて金子をプレゼントしようかなと思ってますので、よかったなお前な。はい、分かんないけどな、まだ受かるかはい、頑張ります。じゃあ行きますか。はい、ということで今日ですね、スピーをいろいろご紹介していただきます。よろしくお願いします。ちょっと簡単に自己紹介だけお願いします。スピーの人事部長を務めております岩沢と申しまして、採用もっと頑張りたくて今回は年収チャンネルさんにお手伝いいただきたくて、はい、株主さんにおねだりをしました。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。スピーさんからお声掛けいただいて、僕らもいろいろご支援したいなと、採用のって思ったので、もし人が決まらなかったら最悪ちょっと金子を紹介しますんで、そこでなんとかご勘弁いただけると助かります。わかりました、はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。お前もちょっと今日面接だと思って、はい、頼むせっかくの動画なのでいろいろオフィスを見せてください。ああ、はい、どんな感じなのか、はい、でここは六本木グランドタワーでしたっけ。あ、そうですね、はい、ここ入るまでもものすごいビルの、まあ、ちょっとこれ差し入れになっちゃうと思いますけど、六本木グランドタワーの39階ですかね。そうですね、35階と39階、はい、2つのフロアをお借りします。そうなんですね、はい、で今39階にいますので、これエントランスからいろいろ紹介してください。はい、ということでスピーさんのメインのフロアですね。これが真ん中にドーナツの棚みたいなのがあって本がたくさんあります。早速いろいろ回ってみましょう。すみません、アイスコーヒー一つお願いします。あ、セリフなんですね、すみません。はい、じゃあ次はジムがあるということで、はい、案内していただいていいですか。あ、わかりました、こちらになります。はい、これは平社員使ってたら気まずくないですか。気まずくなく使うのが一番大事です。あ、そうですか、はい、結構使う人いるんですか。でも若いのに使うっていうのが、それは幹部候補の一要素かなと思って。あ、そうなんですか、はいはい、ちょっとじゃあ金子結構ガチなやつ結構ガチですよね、これ。そうですね、そうですね、結構いいやつを入れてます。普段筋トレで僕あんまやんないんで金子あれでしょ、筋トレ好きだったんで。そうですね、うん、じゃあ挑戦します。に行けた。一応行きました。これちょっと一瞬消してもいいですか。あ、いいですね、つまみがあると。やります、やります。どれよ今の。ありがとうございます。扇風機が消せない金子って金子さん全部素だったんですね何の部屋ですかこれは。あ、そうですね、マッサージルームになっておりまして、はい、月一予約してプロのマッサージ師さんに手術をしていただけるって場所です。そうなんですね、はい、さすがに悪いかそうですね、はい、じゃあ行きますか。はい、行きます。お前ズーズーしいんだよ。すいません、受けたいみたいな顔してくるんだよすいません。
めちゃくちゃ広いですけど、これ何人ぐらい社員さんいらっしゃるんですか？今2フロアで600人か700人ぐらいです。はい、基本常駐というかここで働かれてるんですか？ああ、そうですね、基本的には出社スタイルなんですけれども、はい、フルリモートの人もいますし、ハーフ&ハーフの人もいますね。そうなんですね、はい、それどういう切り分けでやるんですか？全社では薄いルールを決めていて、はい、あとはもう事業部とか部署の長がメンバーと一緒に最終的に決めていますね。そうなんですね、はい、商売の特性ごとに分けているっていう感じですね。なるほど、なるほど。メディアなのかクライアントワーカーなのかで確かに違いますよね、うん、あ、ですです。なるほど。こっちもあるね、めちゃくちゃ広い。行ってもいいですか？はい、はい、カメラ向けよ。そうそう、景色。まだこっちも広いです。まだまだあります。とんでもないオフィスの広さですね。こことかそれこそオンライン決算説明会とかの場所にも電車的なイベント。確かに僕らのホーム感がありますね。この緑を見ると落ち着きます。すごいね、こういうのかっこいいよね。すごいです、うん、おお、広い、また広い、すごい、ここいいな、めちゃくちゃいいっすね。はい、ということでいろいろ素敵なオフィスをご紹介いただきありがとうございます。あ、こちらこそです、ありがとうございます、はい、この後ちょっと社員さんにインタビューさせていただけるということで、その3人の方がどんな仕事をしているのか金子が気になるそうなので、あ、そうです、よろしくお願いします。わかりました、ぜひインタビューしてください。今のキャリアで本当に大丈夫ですか？ビジネス戦闘力を上げて生涯年収を高めよう。年収エージェントでまずは無料面談。はい、じゃあ座ってる社員の方に早速インタビューしていきたいと思います。すいません、はい、少しだけどんなお仕事をされているかをちょっとインタビューさせていただきください。ぜひぜひお願いします。はい、じゃあちょっと簡単に自己紹介をお願いしてもいいですか？はい、一応ですね、第一としては21卒で SP の今マーケティングインテリス事業部のマーケティングセクターに所属させていただいてます、河合和奈と申します。よろしくお願いします。河合さん、はい、お願いします。結論から言うと金子をちょっと部下に引き取ってほしいんですけどなるほど、はい、なんですけどどんな業務をやってるのかを軽く先に教えていただきたくて。わかりました、はい、僕今一応大きくやってるの2つありまして、はい、基本的には自社の集客っていうところがベースにあるんですけど、自社の集客、そうです、はい、のうちの僕は今 YouTube とあとセミナーですね、よくウェビナーとかやってらっしゃると思うんですけど、はい、その2つを今やらせてもらってます。何を集客するんですか？まさに僕らのメインが SEO になるんですけど、はいはいはい、それに興味あるお客さんであったり企業さんをどうやって集めてくるかみたいなところですね。それを自社でやってるんですね。ですです、そうです。だからクライアントさんを支援する会社のスピーさんの集客をやってるってことはエースっていうことですよね。いや、待ってください、そんなことないですよ、はい、ありがとうございます。一番強い人は自社の集客に当てますからね。そうですね、分かりました。なるほど、嬉しいです、ありがとうございます。どんなスケジュールで働かれてるんですか？そうですね、 YouTube 基本的に週に1本なので、企画をして、まあ、翌週に撮影してアップするみたいなのがまず1個のサイクルとしてある感じ。出られてるんですか？出てます。どのぐらいやられてるんですか？ちょうどこれが立ち上げさせてもらったのが今年の1月とかから。じゃあ先輩ですね。あ、そうですね、だからぜひ引き取ってください。アドバイスなんかないの？え、ないですか？必死で
バイスどういうふうに企画考えてるんですか？そうですね、企画は結構インサイドセールスのメンバーがお客さんとこう対峙して会話をしているときにこういうニーズ最近あったんですよねみたいなところから拾っていくケースが結構多かったりはしますね。なるほどね。お客さんの声をコンテンツにするってことですね。そうです、そうです。どうなのそれは？大丈夫そうですか？めちゃくちゃいいなと思って何も言い返せない。いやいや、待ってください。何も言い返せなかった、はい、いつもだろ。働く時間とかどんな感じなんですか？そうですね、僕は基本的にまあ大体9時半とか10時ぐらいに出社をして7時半から8時ぐらいに帰るみたいな感じのスケジュールでやってますかね。でその中で撮影をやったりする企画をやったりウェビナーを開いたり。そうです、そうです。ウェビナーはどうやって集客するんですか？基本的にはまあ自社のハウスって言われるところにメール打ったりとか、あと IS が電話をしてるときにワードをフックとして入れてくれたりとか。なるほど、なるほど。あとは外部出向も一部やってるようなそんな感じですかね。21卒ってことは今おいくつですか？今年26になります。27です。あ、じゃあ先輩です。あ、そうかそうか。意外と言ってんだよ。ちょっと気まずいじゃないですか。もともと新卒なんですか、中途なんですか？僕は中途で、それこそ2年目の6月にスピーに入らせてもらって、もともとは日系のコンサルの社内ベンチャーみたいなところから新卒入らせてもらって、はい、そこからスピーに移ってきた。全然 IT とかウェブとか関係ないところにいました。そこから最初からもこの自社集客部門だったんですか？もともとはセールスの方ですね、はい、お客さんと対峙するところに入らせてもらって、1年から1年半ぐらいそこでやらせてもらってました、はいはい、そこはどうでした？やっぱみんなスピーこう水準がやっぱ高い、タフな人が多いんで、結構最初の半年ぐらいはどうやってついていくかみたいなところにコミットしたんですけど、やっぱり他社のやっぱ友達とかと喋ってみると割とやっぱ俺らってやれてんだなみたいなところが見えてきたのが半年ぐらいって感じですかね。僕らの会社でも自社集客部門は本当にエースしかやっぱなかなか携われなかったりするんで、スピーさんのってなるとさらにその上位互換で。いやいやいや、恐縮です。すいません、お時間いただきましていい、ありがとうございました。ありがとうございます。はい、じゃあ次の人、金子も女性が多分参考になると思うから、女性のところにあそこ一人いらっしゃるから、まあ、話しかけてきてよ。わかりました。すいません、ちょっとだけお話をお伺いしてもいいですか？はい、あ、もちろんです。よろしくお願いします。こんにちは。すいません、お時間いただきます。こんにちは。じゃあお時間いただきましてありがとうございます。自己紹介お願いします。株式会社スピーの藤井と言います。藤井さん、普段どんなことされてるんですか？今はうちのそのコンサル事業があるんですけど、そこの事業の経営チームの一員として、主にはセールスとかマーケティングとかっていう新規受注をしてくるっていう部門の責任者をやらせていただいてます。なるほど。ちょっと難しくて分かんなかったっす。そうですか。どういうことですか？セクターとかさっきからマーケティングチームのダンタラとか言ってもちょっと横文字多くてすいません、ついていけなくて。めちゃくちゃ分かりやすく言うと、売り上げをとにかく上げましょうっていうところについて責任を持ってるものでございます。それちょっと偉すぎないですか？どういうことですか？言うほど偉くはないんですけど、はい、コンサル部門ってことは要はスピーの本流の事業ですか？そうですね、はい、はい、そこの売り上げを責任持ってるんですか？新規の売り上げですね。新規の売り上げ、ああ、なるほどなるほど。既存と新規で分けるっていうことですね。じゃあ月に何件とかいくらみたいなところをどうやって責任持つんですか？そうですね、お客さんたちを集めてきて、でそのうちのこと好きになっていただいて買いたいって思っていただくっていうところまでを、まあ、全体的にデザインをしてって感じです。リードを取ってくるのとまた別になるみたいな感じなんですか？さっきの方が YouTube とか使って集客するみたいな、それとはまた違うんですか？彼の部署も私が見てる中に入ってるって感じで。そうなんですね。じゃあもうボスなんですね。ボスって言うとめっちゃ強そう。今おいくつですか？今37ですね。あ、お若く見えますね、めちゃくちゃ。嬉しい。そうなんですね。ちょっと金子を引き取ってもらいたくて。え、ぜひぜひ。いいですか？今すぐ一緒に働きましょう。ちょっと金子の転職先探しを今一緒に手伝うっていう面倒見がいい上司やってまして。そうなんですね、はい、あまりにもちょっときついなと思って。全然きつくなさそうですけど、めちゃくちゃ笑顔が素敵。じゃあちょっとまた後ほど履歴書を送らせますので。そうですね、ぜひすぐ送ってもらって。ちなみに普段どんな業務やってるんですか、具体的には？大きく言うと2つあるのかなと思ってて、基本的にはこの後どうしていくという計画を立てるっていう仕事と、その計画を達成するっていうためにいろいろこう指示をしたりとかっていうような仕事ですね、計画立てる仕事って相当上の人がやる仕事ですよね。もともとボス感出すのやめてください。プレイヤーもずっとやってたんですか？あ、もうずっとずっとやってました。スピー歴どんぐらいなんですか？今年で10年目です。ベテランなんですね。はい、ベテランだと思います。私中途で入ってきていて、本当に IT と か, なんかそういうの全然未経験で、はい、ズブの素人で入ってきて7年ぐらいはずっとプレイヤーをやってました。そうなんですね。そこで結果を出したりとかして、お前全体を見ろと、くすぶってるプレイヤーを詰める立場に上がったわけですね。ちゃんとやれよと、行動量足りねえだろっていう、この女性に怒られたいという方はぜひ、はい、来てください。金子全然ダメな時どう詰めればいいんですか？どうやるんですか？もうこうですよね。
手が出ない。ご褒美じゃないですか。心の愛のうち。例えばどういうことを指示するんですか。指示っていうか基本的にはもう本当にうち自立してやってくださいっていう感じではあるんですけど、はいはいはい、例えば行動量やったけど結果出ないみたいな時ってあるので、うん、その時なんで出ないのかを一緒に分析したりとかっていうことは日常的にやります、うん、なるほど。なんで出ない人が多いんですか。基本的には行動量やってるんですけど結果出すための質みたいなところをやっぱりできてなくてとかっていうケースはありますよね。質を上げさせるにはどうすればいいですか。ちょっと困ってるんですけど。質を追うための目標を立てるって感じですかね。なるほどなるほど。僕らミスしたら YouTube で発表するっていう教育方針なんですけど、恥を全世界にさらすっていうのを罰としてやるっていうのをやってるんですけど、逆にそれ美味しいと思っちゃってミスしたら喜ぶようになっちゃってちょっとどうすればいいんだってなってるんですよ。じゃあもう逆効果でうまくいかないと YouTube 出れなくしちゃえば。確かにそっちの方がいいですね。ご褒美に出してあげるから。いやありがとうございます。はい、じゃあすみませんお時間いただきありがとうございました。ありがとうございます。じゃあまた履歴書送って、はい、席準備しておくんです。あ、そうですか。次後ほどよろしくお願いします。ありがとうございます。はい、じゃあ次はコンサル部門の人にもちょっと話を聞いてみたいなと思います。今まではその自社の集客部門だったんで、ストックさんでいうと今までは2期みたいな立場の人間だったんですけど、次はですねそれこそ上本とかトリアとかタメクリみたいなコンサル部門の人に話を聞いてみようということで、こちらいきます。すいません、ちょっとお時間いただいてもよろしいでしょうか。いろいろ業務のお話とか聞かせてください。よろしくお願いします。お願いします。お時間いただきありがとうございます。よろしくお願いします。簡単に自己紹介、部署とか教えてください。株式会社スピーの星と申します。ウェブのコンサル事業の今責任者をやらせていただいております。ウェブのコンサル事業の責任者やってるんですか。そうなんです、そうなんです。ここら辺がそのコンサルチームなんですけど、そこの責任者をやらせていただいてます。スピーのコンサル部門って本流じゃないですか。本丸、そこの責任者ですか。そうですね。めちゃくちゃ偉い方ですね。いや全然全然そんなことないです。そうなんですね。やらせていただいております。もっとギラギラしてる方かと思ってました。あんまりオーラちょっとないかも。いや、オーラとかじゃなくて柔らかい感じの空気感なんですね。星さん、普段はどんな業務してるんですか。普段はですね、はい、お客さんの先に行って戦略立ててこういうことやっていきましょうみたいな提案をさせていただいて売り上げを伸ばしていくみたいな、そんなことをやらせていただいてます。あ、なるほど。それ星さんもやってるんですか。今も僕もだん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 少なくなってきているんですけど、はい、やっていたりしますね。なるほど。太客を中心として回るっていうことですね。昔から一緒にやらせていただいてるお客様と今でも伴走させていただいてるっていう。星さんどんぐらいなんですか。入ってから8年目に今なりましたね。8年目な、はい、8年目で出世されましたね。相当ちょっと頑張らせていただいて、新卒からちょっとコツコツとやってきました。ちょっと今日は僕の秘書の金子のもらい手を探していて本当ですか。僕ちょっとそろそろギブアップしそうでしてどっかもらってくれないかなと思って。金子聞きたいことないの。なんで最初新卒からスピーさん選ばれたとか、そこら辺聞きたいですか。インターンに僕参加したんですけど、社員がすごいみんなロジカルで優秀で、ちょっとそこに惹かれちゃって、賢い人たちと働きたいなと思って入りました。実際入ってみて業務の中で苦労した話とか。やっぱりお客さんのレベルが高いんですよね。ガチガチのコンサル出身ですみたいな人対面するので、新卒1年目の僕はちょっと太刀打ちできないんですよ、とかでやっぱ鍛えられたりとかして、そう、難しかったですね。だいぶ先に出しちゃったら勝手に育つっていう考え方で育ってる感じですね。そうかもしれないですね。僕出させてないんですよ。怖くて、はい、今日もこんなヨレヨレの T シャツで来ると思ってませんから朝一で襟付きで来いよってちょうど注意したところなんですけど、これで怖いんですよね。そこはだからスピーさんが結構勇気があるんでしょうね。あ、そうかもしれないですね。チャレンジできる環境はあるかなと思いますね。どんな人活躍します。考える力が結構ある人が活躍をするかなと思っていて、最初はないんですけど、みんなだんだんだん練習をしていってその力がついていくっていうような、そんな周囲の環境になってるんで、そういう人がやっぱ活躍しますかね。じゃあちょっと多分見せられないものいっぱいあると思うんですけど、コンサル部門のパソコンの中とかどんなことやってるのか、パッと見で分かんない部分多いと思うんですけど、軽く見せてもらえないですか。もちろんです。スピーの責任者のパソコンの中公開。カバンの中よりマシでしょ。いや、まあちょっと見せれないものもあるんですけど、うちが開発してるツールがあるんですけど、そこでお客さんの情報が一元管理される感じになってるんですよね。ちょっと難しいんですけど、 Google アナリティクスとか Search コンソールとかいろんなツールがあるんですけど、それを一個にギュッと詰めたみたいな、そんな感じのツールを日々見ながらお客さんと対峙してたりします。そこに映ってるキーワードは何ですか。はい、これはですね、テスト画面なんですけど、お客さんが大事にしているような検索キーワードですよね、の順位とかここに載ってたりしますね。検索キーワードの順位が載ってるんですね。 そのウェブサイトの今そのキーワードで検索したら何位なのかっていうのがバッと出てくるわけですね。出てきます、出てきます。なるほど。これはね、ウェブマーケ業界だったらよく見る光景ですけども、知らない人からするとそんなのを把握してるんだってなりますね。それは何ですか。これはお客さんと一緒にやってる施策、何を実行するかのトゥードゥ管理を一緒にしてるんですよね、とかの画面とか、あとはどれだけサイトにユーザーさんが訪れてるのかとかのデータとかも全部
方に入って。なるほど、ありがとうございます。はい、ということで、すみません、お時間いただきましてありがとうございます。ありがとうございました。後ほど金子が履歴書を出しますんで、まずインターン面談からしていただいていいですか。ぜひ一緒にやりましょう、インターン。よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。はい、ということで今日は一日ありがとうございました。いろんな方も紹介していただいて、ということで、まあスピーさんですね、今日ご覧いただいた通り、僕の畑でもあるウェブのマーケティング系ですよね。そのあたりで、かつクライアントワークもできて、僕がよく言ってですね、クライアントワークをやりつつ手に職をつけろみたいなところをまさに体現されている会社ですので、本人の前では言いづらいんですけども、できればスピー出身の方がバンバンうちに来てくれると嬉しいなと思えるような企業さんということでね、実際スピーさんを出て独立している方も結構いらっしゃると思います。力がすごいつく会社ということで、ウェブマーケ業界ではかなり最大手の一つで有名なので、ぜひ皆さんちょっと興味ある方っていう形なんですけども、最後どんな人募集してるかだけ教えてください。わかりました、はい、すごく長くなってしまいそうなので、はい、少しコンパクトにまとめると、当社10個以上の事業を同時に経営しているちょっと複雑な会社なんですね。で、1個の事業に5個ぐらいずつ職種があるので、今ですね60個ぐらい職種の募集があるんですよ。欠員補填というよりも伸びてるからこその増員をしたいということですね、はい、種類で言うとセールスとかCS とかコンサルタントとかプロジェクトマネージャーのようなコミュニケーション得意な人が来てくださると嬉しいポジション、あと事業開発とか事業企画とか、まさにマーケティングですね、頭脳職で結果出したいって人はここはよろしいと思います。あとはプロジェクトマネージャーとかプロダクトマネージャーとか、あとソフトウェアエンジニアのようなものづくり部隊ですね、こういったところも向上心や才能に満ち満ちた人にいらしていただきたいなと思っています。なるほどなるほど、はい、どうですか金子さん、一番興味あるのどこですか。一番興味あるのは事業開発とかそっち系のビズデブみたいなところ。はいはい、え、なになに。ビズデブ。ビズデブ、はい、なんですかビズデブってビズデブなんですか。なんとかディベロップメントですね、多分ビジネスディベロップメントの略だと思います。だと思います。どういうこと。それスピーさんにあるあれなんですか。あ、ありますあります。はい、意味わかんないこと言うなと。いい加減しろすいません、はい、スピーさんにある職種に興味があるっていうことね。なるほど、わかりました。じゃあ金子さんは後ほど一次面談というかインターン採用からちょっと応募してもらって、でもし受かったらそのまま、今まで本当にありがとうございましたということで、スピーさんに就職転職未経験も大歓迎ということですね。大歓迎でございます。ということで、興味ある方は概要欄でお待ちしておりますので、ぜひ連絡ください。じゃあ今日一日ありがとうございました。こちらこそありがとうございました。フリーランス向けオンラインサロン運営中。ビジネスマンは年収エージェントで転職、ウェブマーケプログラミング動画編集のスクール運営中。概要欄をご覧ください。年中